Happy TM. Happy TM. 皆さん、ご飯食べますか？そうですね。つい終わってお腹ペコペコですね。今日の公演を楽しんで終わったらご飯たくさん食べます。食べてください。待ちました。What's this week? 今日中 Anyone? What's this week? 今週は私たちに大きな意味だと思いですけど、3年かかりました。帰って、理解できるよ。